おはようございます。バイクで日本一周17日目、5月9日日曜日の現在時刻朝6時43分です。今私ね、福岡県は北九州市にあります勝負谷キャンプ場というところで朝を迎えたんですけども、ここはね2泊目の朝っていう感じですね。こんな感じでちょっとね風がすごくきつかったんですけども、今日はですね昨日の動画でお伝えした通りなんですけども、ここをね出発して、一旦大阪に戻るという形を取ることになりましたんで、もうちょっとしたらね、ここを出発して大阪に向かって帰っていきたいと思います。すいません多分ね2日かけて戻る形になると思うんでね、今日はね快活クラブに泊まることになると思うんですけども、今日のね天気予報を確認してみたんですけども、こちら阿蘇の方もねやはりずっとね雨マークがもう24日まで、11日ぐらいからね12日からですか、ずっと明後日からずっと雨マークで、こちら宮崎県の方もねずっと雨マークばっかりで、こちら鹿児島県の方もやはりねずっと雨マークばっかりっていう、まあやっぱ変わらずって感じです。そんな一日でねその先の天気はやっぱ変わることはなかったですね。というわけでね、非常に残念無念ではございますが、大阪の方に本日戻っていきたいと思います。現在時刻9時50分です。荷物のね片付けが終わったんですけども、バグマンに積んでる荷物はね全部でこれだけですね。こんな感じでございます。どうでしょうか、これが多いのか少ないのか、まあ、バグマンにはね余裕で入っちゃうんですけども、現在時刻3時ちょうどです。バーグマンはねこの荷物積んだ時にね銀マットが枕代わりになるんですよ。こうやってね横になって休憩できるんですよすごい楽ちん、すごいね旅の疲れがね、今のコンビニでコーヒー飲んでちょっと休憩してるんですけど、日陰でこんな感じで横になれるからね、あの車のリクライニングシートを倒した時のような状況、すごいね楽ちんです。疲れはこれでだいぶね、やっぱねバーグマンはね楽ですね、旅にはすごい向いてる。てかもうむしろねもうこのまま一泊ぐらいだったら寝れそうですもん僕。今日は本当にね雲一つな青空で最高の天気なんですけどね今日は現在時刻6時43分です。今私ね広島県のこちら原爆ドームに来ております。原爆ドーム前ですね。あちょうどね夕日が後ろにね夕日が映っておりますけれども、まあ、私ねこちらのここからねちょっとこの距離だけあのエンジンを切ってね歩行者という形でちょっとこうバイクと一緒に撮影だけね写真だけ1枚だけ撮りたいと思ったんですけども、いやーすごいねこの後ろのね夕日が綺麗な感じになっておりますけれども、こちらが原爆ドームのクルリンパいたしますとこんな感じなんですけれども、ちょっとねぐるりと裏側も回ってみたいと思います。こちらね外周をぐるっと回ってくるとね川沿いのこちら裏側に来るとね原爆ドームが本当にすぐ近くに、もうねこちら手の届く範囲のそんな感じのところで、このようなね間近で見ることもできます。裏側に来るとねかなりの至近距離から見ることができますね。あー何とも言えない、何とも言えない気分になりますけれども、非常にね夕日が綺麗なんですけども、なんとかね暗くなる前に原爆ドームたどり着くことができて私非常に良かったですね。どうしてもね原爆ドームはちょっと来てみたかったんですよね。さあ
というわけでね、私は東の方大阪へ向かって戻っていきたいと思います。現在時刻夜の10時28分です。私現在ね、こちら広島県は福山市にあります快活クラブ、福山緑町店に到着いたしました。本日はねここで一泊して、明日ね大阪の方に帰りたいと思います。ハッサン寝床ゲットです。おはようございます。バイクで日本一周18日目、5月10日月曜日、現在時刻朝7時ちょうどです。今日はねこのまま大阪に帰っていくだけなんですけども、昨日の動画でねいろいろ温かいコメントいただいて、たくさんのね応援コメントどうもありがとうございました。また明日以降はね大阪に戻ってから本編の方を順次ねアップロードしていく予定なので、それと6月中旬以降はねまた北海道からスタートっていう形になると思いますんで、どうぞよろしくお願いいたします。本当に昨日のコメントすごくね嬉しかったです。どうもありがとうございました。